わかりました。じゃあ、ちょっと待っててください。見てもらっていいですか？これが失礼ながら今日のあなたの行動全部見させていただきました。デートは構いませんが、指原のこともたまには思い出してくださいね。それでは。気持ちいいですね。なんかロマンチックですよね。南の島でボートなんて海外の小説に出てきそうです。目を閉じると聞こえるのは波の音とあなたが漕ぐオールの音だけで。そうですか？なんか照れちゃうじゃないですか。ねえ、誰もいませんね。もしよろしければそちらで一緒に座ってもいいですか？いいってことですね。よし、行っちゃいます。キャー、どうしよう、どうしよう。無理です、無理です、そんなの無理。まあ思ってた展開とは少し違いましたが、
かあの人と遊んであげるんですけど、最近全然構ってくれないんですよ。どう思います？あれ、こんなところで何やってんすか？あ、笹原さん、今先輩の話してたんだよ。今度笹原とも遊んでくださいよ。あ、グアムにあるなんとかハウスっていうハンバーガーっぽいのが超美味しいらしいですよ。ってかなりふわっとした情報ですいません。ねえ笹原さん、小森も連れてってくださいよ。あ、それか、逆にあえての恋人岬を攻めるっていうのはどうですか？恋人になる前に恋人岬を経ておくっていう。あ、それ新しいです。私も恋人岬行きます。それか、サチハナの部屋でもいいですよ。マリコ様との相部屋なので篠田マリコの匂い嗅ぎ放題ですよ。ちょっと、さっきから何なんですか？ごめん、私のこの人取らないでくださいよ。あれ、小森？最近サシャーさんが全然構ってくれないと思ったら、あなたのせいだったんですか？小森、一旦冷静になろうか。とにかく、もう指原さんと会わないって約束してください。何言っちゃってんの？そんな約束しなくていいですからね。約束できますよね。その代わり、私といっぱい会ってください。三人でですか？そうだよ、小森、それだ。ああ、そっか、なるほどです。二人を独り占めですね。そうそう。あれ、私騙されてないですよね？
桟橋まで。よーいドン。もしもし、さきこです。なんか緊張しちゃいますね。このジュースおいしい。あれ？どうかしました？
ち。それじゃあまあ今度は私とも遊んでね。さもないと。それはご想像にお任せします。Thank you.
します。夢の中であなたとデートしてこよっかな。私たちも急ぎましょうよ。早く泳ぎたい。レッツゴー。熱っ。この砂なんでこんなに熱いんですか？焼けてる？でも火は出てないですけどね。でもこれじゃ海入れないじゃないですか。そんなの嫌ですよ。せっかく水着着たのに。あ、こんなところにいい乗り物が。それじゃあ失礼します。運転手さん、海までお願いします。ちょっと、せっかく勢いよく出発できたのに。しょうがない、サンダル出しますか。だって海に来たんですもん。当たり前じゃないですか。久しぶりに水着で水の中に入りました。お風呂の時は水着着ないので。はーい、帰ってご飯食べよ。あ、今どうせトロいと思ったでしょ。私の着替え、どうせ着替え終わるまでずっと待たされると思ったでしょ。
私本当は着替えるの超早いんだよ。劇場で衣装の早着替えやってるんだから、これ見たら絶対私のこと見直すと思う。よし、あの木の陰で着替えるんで、10秒数えたらバーンって入ってきてください。早すぎてビビりますよ。じゃあ行きますよ、よーいドン。じゃーん、これぞ小森のスーパー早着替え。一度服を着てまた水着に着替えちゃいました。すごくないですか？ビビりました？私のこと見直しました？イエーイ、はめられました。何がですか？わかりました。じゃあ5秒で着替えます。ありがとう。イベントどうだった？うん、あ、バレてたか。うん、客席に小さい子が一人でいるのが見えて大丈夫かなって。そっか、よかった。それってアイドルとしてはちょっと微妙だよね。秋元先生にも言われたんだ。みんなに気を使いすぎて時々目が泳いでます、気をつけてくださいって。ステージでそわそわしてたらせっかく楽しみに来てくれる他のファンに失礼だもんね。
反省反省、まだまだ修行が足りないな。
せしました。こんにちは。今日レーニャも一緒でいいですか？よかった。じゃあ3人で遊びましょう。なんか楽しいですね、3人で遊ぶのって。次はどこ行きましょうか？ボーリングとか行きます？アーミー、あのさ、私そろそろ帰ろうかな。え？なんで？ちょっと用事思い出しちゃってさ。行かないでよ。でもなんか二人に悪いし。あ、やっぱり行くわ。じゃあね。初めてだから。え、二人きりだし、こういうことしてもいいですか？え、ということはあなたも手つなぎたかったんですか？残念だな。あなたから手つないでくれるまでもうちょっと待ってればよかった。したいな。ああいうの憧れちゃうな。ねえ、私にもしてくれるよね？水鉄砲かけてくるからバケツで逆襲したんだけど、
りな。約束破るなんてひどい。私ずっと待ってたのに。私を選んでくれてありがとう。